デバイスの修理が必要ですか？無料診断を提供しています。ご自宅まで集荷、配達いたします。電話や移動は不要です。修理前にお見積もりをお送りし、承認いただいた場合のみ作業を進めます。簡単、透明、そしてプロフェッショナル。リンクは説明欄にあります。まず、Acer N20C5 の電源を切り、バッテリーを取り外します。これには、プラスドライバーを使用して背面のネジを外す必要があります。ネジは計6本ありますので、失くさないように注意してください。これらのネジを外したら、背面カバーを慎重に取り外します。バックスラッシュ N 時に、充電ポートの位置を確認します。充電ポートはマザーボードにしっかりと固定されているため、外す際には少し力を入れる必要があります。ここで注意が必要なのは、周囲の部品を傷つけないようにすることです。バックスラッシュ N ポートを外す際には、ハンダゴテを使用します。ハンダが熱くなっているため、火傷に注意してください。ハンダゴテで接続部分を温め、ハンダを溶かしてポートを外します。バックスラッシュ N 新しい充電ポートを取り付ける前に、内部をきれいに掃除しておきましょう。エアダスターを使ってホコリを取り除くと良いでしょう。バックスラッシュ N 新しい充電ポートを取り付ける際には、正しい方向に位置合わせをし、ハンダを使用してしっかりと固定します。このプロセスは少し難しいかもしれません。もし、これが難しいと思われる場合は、ご自宅での集荷と配達サービスを提供していることを覚えておいてください。専門家が自宅に来て修理を行うことができます。バックスラッシュ N 充電ポートがしっかりと取り付けられたら、再度背面カバーを取り付けます。ネジを元の位置に戻し、すべてのネジがしっかりと締まっていることを確認してください。バックスラッシュ N 最後に、バッテリーを再接続し、電源を入れて充電が正常に行われるか確認します。充電がうまくいかない場合は、修理前の見積もり提供を行っているサービスもありますので、ぜひご活用ください。電話不要、移動不要で、簡単に依頼できます。デバイスの修理が必要ですか？無料診断を提供しています。ご自宅まで集荷、配達いたします。電話や移動は不要です。修理前にお見積もりをお送りし、承認いただいた場合のみ作業を進めます。簡単、透明、そしてプロフェッショナル。リンクは説明欄にあります。